すでに死は回避されていたのかもしれません。どうも皆さん、チャオモカです。ということで今回はドラケンについてお話をしていきたいなと思います。まあこのドラケンっていうところに関してはすでにお葬式が描かれたっていうところだったりとか、東京卍會のみんながね、ドラケンはもうすでに死んだっていう風に認識をしているわけですよね。それこそ今回八海っていうのがドラケン君を見取ったのはお前だって聞いたぜみたいなことを言っていたので、まあ救急車に搬送される時にね、そばにいたのは滝道だったっていうので、まあ見取ったっていう風に捉えることもできるんですけど、まあただドラケンが亡くなったっていう風に発言された時、すでにドラケンはね、救急車の中にいたっていうのがあるので、完全にそばで見とったっていうわけではないので、まあその辺はちょっと気になる部分ではあるんですけど、担架で運ばれる時はまだ息があったけど、救急車に乗せられた時点で息を引き取ったっていう可能性も一つとしてはあるんですが、今回の動画で話していきたいものっていうのはドラケンの死、実はすでに回避されていたのではないのかっていうところなんですよね。一体それがどういうことなのかっていうと、今現在ドラケンはね、死んだっていう風に周りには認識されているんですが、実はドラケンは死んでいるのではなくて姿を隠しているだけなのではないのかっていう風に思うんですよね。そしてそれに協力している人物っていうのが三ツ矢になってくるのではないのかっていう風に思うんですよ。まあそこに一緒にイヌピーもいるっていう可能性もあるかもしれないんですが、今回の遊園地でのドラケンの保護だったりとか救急車を手配した人物っていうのは実は三ツ矢なのではないのかっていうふうに思うんですよね。まあ竹道が救急車呼びましたっていうようなことを言っていたわけなんですけど、実はドラケンを運んでいった救急車っていうのは竹道が呼んだものではなくて、もともと三ツ矢が用意していた救急車だったのではないのかっていうふうに思うんですよ。じゃあこの竹道が呼んだ救急車はどこに行ったのかって考えたら、その救急車には竹道が乗せられたのではないのかっていうふうに思うんですよね。竹道に関してはこの三点戦争の最後にマイキーにボコボコにされたっていうので気を失っていたわけですよね。で3日間眠り続けていたっていうので、間違いなくその後病院に行くためには竹道も救急車に乗せられたはずなんですよ。だってあの場にはね、みんなバイクで来ているわけなので、バイクに乗って気を失ってる竹道を運ぶなんていうことは無理なわけですよ。まあもしかしたら弁慶とかが運んでくれたっていう可能性はありますけど、でしかも車を持っているムーチョっていうのはいないわけなので、車を出す人もいないわけですよね。そう考えてみたら救急車を呼んで運んでいくっていうのがそれっぽいわけなんですけど、ドラケンを運んでいった救急車っていうのが竹道が呼んだものではないとすれば、竹道が呼んだ救急車っていうのがちょうどこの三点戦争が終わってみんなが解散するタイミングで到着した。そうなってくればこの救急車に竹道が乗せられて、ここなのか誰かが付き添いをしてくれたっていう風に考えるのがそれっぽいんですよね。やっぱりここに関してはね、目を覚ました時に病室にいてくれたし、3日間眠り続けていたっていうことを知っていたわけなので、もしかするとあの場で解散するように指示をしていたここ、そのここが花垣には俺が付き添うっていうので救急車に一緒に乗ってくれたっていう展開も十分ありえるんじゃないかなっていうふうに思うんですよね。まあもちろん千住が心配して乗っていくっていう可能性はあるんですけど、千住に関してもね、かなりボロボロやったし、戦える状態じゃなかったっていう風にココが言ってるぐらいの状態だったっていうのを考えたら、そのまま明石と一緒に帰っていくっていうのは別に不自然ではないので、遊園地に到着した救急車、その救急車には竹道とココが乗って病院に行ったっていう風に考えたら、竹道がドラケンのために呼んだ救急車っていうのは実は自分自身が乗っていたのではないのかっていう風に考えることもできるんですよね。じゃあどうやってこの三ツ矢がドラケンを保護していたのか、なぜ遊園地でこうやってドラケンが倒れるっていうことを三ツ矢は前もって知っていたのかっていうところではあるんですけど、やはりそこで繋がってくるのがタイムリープになってくるんですよね。そのタイムリープによって三ツ矢が2008年の7月7日この時にドラケンが倒れるっていう情報を知ったからこそ、ドラケンを助けに来てくれたのではないのかっていうふうに思うんですよ。じゃあ一体誰がタイムリープをしていたのかって考えたらドラケンなんですよね。
ドラケンが走馬灯を見ていたっていうので、まあ3年前の走馬灯を見ていたので、ちょうど3年前に戻ったのではないのかっていうのが一つですよね。3年前、つまりこの2005年の7月7日っていうのを考えてみたら、その日ってちょうど喧嘩賭博の時に竹道とドラケンとマイキーが初めて会った日でもあるんですよね。そう考えてみたら、その時にドラケンが帰っていたっていうふうに考えると、時期的には結構綺麗な感じはしますよね。じゃあこのドラケンが3年前にタイムリープをしたとして、一体誰がトリガーになるのかって考えた時に、そのトリガーとなったのがこの三ツ矢になってくるのではないのかっていうふうに思うんですよね。まあなぜ三ツ矢がこのドラケンのトリガーになるのかっていうところに関してはね、やっぱりトリガーっていうのはなんか過去に変えたい出来事がある人物がトリガーとしての役割を担っていくみたいな、そういった展開があるわけですよ。それこそナオトに関してはヒナを救うためにキサキの動きを止めたかった、だからこそ12年前にタイムリープできるトリガーになったっていうのがあるし、マイキーに関しては2008年で何かを変えたいわけですよ。まあ何を変えたいのかっていうのはまだわからないところではあるんですけど、まあ元々の過去とすでに変わっている状態なので、もしかするとマイキーがこの2008年に帰りたかった理由っていうのは描かれないかもしれないんですが、この三ツ矢ですよ。三ツ矢に関しては実はマイキーと交わした約束っていうのがあるんですよね。この三ツ矢の約束っていうところに関しては前回の動画で多分出してると思うので、ぜひ詳しくはそちらをチェックしていただければなと思うんですが、このマイキーと交わした約束、その約束をまだ果たしていない三ツ矢だからこそ、ドラケンのトリガーになるっていう可能性は十分可能性として高くなってくるのではないのかっていうふうに思うんですよね。でそもそもドラケンとミツヤっていうのは双竜っていう風に言われているわけなので、この二人が最終章でセットとして描かれる可能性っていうのは十分あり得るんですよね。それこそ関東事変の直前にドラケンとミツヤについて描かれている話とかもあったりするので、このドラケンとミツヤっていう東京卍会の双竜ですよね。この双竜についての展開っていうのはそれ以降描かれていないわけなんですよ。っていう風に考えてみたら、この最終章ではこの双竜が活躍していくっていう、そういった可能性は十分あり得そうな感じはしますよね。やっぱり25巻の表紙のドラケンっていうのが竜の絵が2つ描かれている服を着ているんですよ。っていうのを考えてみたら、あれが双竜というふうに考えてみると、この2人が今後双竜として登場してくる展開も可能性としては高いと思うんですよね。じゃあこのドラケンが3年前にタイムリープしているとして、そのトリガーが三ツ矢だとした場合、その後どういった展開になるかって考えたら、これはまさに一巻での竹道と直人の描かれ方と一緒なわけですよ。竹道っていうのは電車に轢かれる直前にヒナのことを思い出した、つまり12年前の出来事っていうのを思い出していたわけなんですよね。そしてその思い出していた12年前のちょうど同じ日にタイムリープをしたわけなんですよ。っていうふうに考えてみたら、銃で撃たれて倒れた時に3年前のことを思い出していたドラケンですよ。その思い出していた3年前っていうのは1月1日の初日の出暴走になってくるわけなんですが、1月1日のことを思い出していたとしてもタイムリープするのは全く同じ日である7月7日なんですよね。竹道に関しても電車に轢かれる時に思い出していたのはちょうど12年前の同じ日っていうわけではなくて、12年前付近のことを思い出していたわけですよ。つまり中学時代のことを思い出していたっていうのがあるので、全く同じ日を思い出しているっていう状態ではないんですよね。ただその思い出している年代、ヒナと付き合ってた時のことを思い出していた、だからこそ12年前にタイムリープしたっていうのを考えてみたら、ドラケンは3年前の1月1日のことを思い出していた、でもタイムリープできるのは3年前のちょうど同じ日っていう風に考えてみたら、そこは竹道の描写ともつながってくるところではあるんですよね。そしてその後の竹道の行動っていうのを考えてみたら、12年後にヒナとナオトが死ぬ、そしてその次の日に自分も電車に轢かれて死ぬっていうことを伝えたわけですよ。そしてそれを聞いたナオトが竹道のことを信用して、12年経った後にナオトは竹道のことを助けてくれたっていう風になってくるんですよね。そう考えてみたら、ドラケンが3年前にタイムリープして三ツ矢にそれを打ち明けた、そして三ツ矢に2008年の7月7日に俺は撃たれて死ぬっていうことを伝えた、そしてそれによって2008年の7月7日になった時に三ツ矢がそのタイミングに合わせて先に救急車を用意していたってなったら、誰にも知らせずに先にドラケンを保護しに行ったっていう風に考えることもできるんですよね。
で、このドラケンが3年前にタイムリープしてるとしたら、やっぱり7月7日っていう風になってくるんですけど、そうなってきたらちょっと色々と気になる部分っていうのがあって、ドラケンって結構序盤の方からタケミチのことを信じていたんですよね。マイキーもタケミチのことは気に入っていたんですけど、今こうやってドラケンのタイムリープの可能性を一つとして考えてみると、例えばメビウスとの交渉が始まる前ですよね。メビウスとの交渉が始まる前に、マイキーのところにタケミチがメビウスとの交渉をやめませんかっていう風に言いに行ったシーンがあるんですよね。で、その時にもちろんパーチにはキレられたし、マイキーは辞めるつもりはないっていう風に言っていたんですが、あの時ドラケンだけはタケミチの話を聞こうとしていたんですよ。なんでだタケミチみたいなことを聞いていたわけですよね。そう考えてみたら、もしかするとドラケンはすでにタイムリープして生きていたから、実はドラケンはタケミチのことを知っている状態だったっていう風に考えることもできるんですよね。まあドラケンが撃たれた時間帯っていうのを考えてみたら、やはり夜にタイムリープしているはずなので、喧嘩賭博の時のタケミチとの初対面の時にはまだタイムリープはしてきていないっていう風になってくるとは思うんですけど、それ以降ですよね。その次の日以降っていうのが未来から来ているドラケンなのであれば、メビウスの構想はやめろっていう風に言いに来たタケミチ、そのタケミチの話を聞こうとしたドラケンっていうのは、実は未来から来ていたドラケンなのかなっていう風に思ったりもするんですよね。まあ、ただそこからもちろんドラケンがね、ずっと2008年まで過去にいますっていうことはないので、まあ、どこかのタイミングで未来に戻るっていう風になってくるとは思うんですが、まあ、もしかすると83構想が始まる前にすでに2008年に戻っていたっていう可能性はあるので、83構想でのドラケンっていうのは過去のドラケン、それ以降のドラケンはずっと過去のドラケンですっていう風になってくる可能性もあるんですが、過去にタイムリープしたドラケン、そのドラケンが三ツ矢に対して2008年のことを伝えていた。そうなってきたら、タケミチとマイキーの話を盗み右利きしていた三ツ矢ですよね。あの三ツ矢の謎の行動っていうのは、もしかしたらドラケンから未来の話っていうのを少しされていたからこその、いろいろと調べ回るために三ツ矢が動いていたっていう風に繋がってくるかもしれませんよね。タイムリープしてきたドラケンが、もし三ツ矢に対してマイキーが闇落ちをしてしまうっていうことを伝えられているのであれば、マイキーが闇落ちをするかしないか心配してそばにいたみたいな、そういった可能性も十分あり得るのではないのかっていう風に思ったりもするんですよね。マイキーの心が不安定になり始めていたあのクリスマス決戦の直前ですよね。目指しているものが何か分からなくなったっていうマイキーですよ。その時すでに三ツ矢がマイキーの闇落ちっていう部分を意識し始めて動いていたのであれば、この2008年の時点でドラケンの死をなんとか回避させていく、そしてそこからドラケンと共に動いていくっていう展開も十分可能性としては高いのではないのかなっていうふうに思ったりもするんですよね。じゃあドラケンの死を回避したとして、なぜそのままドラケンは姿を隠す必要があるのかっていうところになってくるんですが、これに関しては多分三ツ矢とイヌピーについて出した動画の中でも触れてるんですが、マイキーを利用しようとしている黒幕、この黒幕の存在を暴くために今は姿を隠しているのではないのかなっていうふうに思うんですよね。やっぱり竹内の襲撃がね、ロカラタンダイの下っ端の仕業っていうふうにはなっていましたけど、拳銃を与えた人物がいるっていうところとか、竹内の居場所を伝えた人物がいる、その辺とかも考えてみると、やっぱりロカラタンダイの下っ端を使って竹道を消そうとした人物っていうのがいるはずなんですよね。その人物っていうのが黒幕なのであれば、その黒幕の正体を暴くために今は姿を隠しているっていう風に考えることも十分できるんですよね。そう考えてみたら、三ツ矢に救ってもらったドラケン、このドラケンっていうのが今姿を隠していて、黒幕の正体に気づいたタイミングで三ツ矢と共に総流として登場してくる、こういった展開も十分あり得るのではないのかなっていうふうに思ったりもするんですよね。はい、ということで今回はドラケンについてお話をしました。ぜひね、本日の映画もところましたらコメントよろしくお願いします。ということで今回動画が良かった方はぜひグッドボタンとチャンネル登録ボタンよろしくお願いします。それまた次の動画でお会いしましょう。